こんばんは、仰天ゆりなです。ただいま帰ってきました。イエーイ。正直ちょっとするか迷ったんですけどやります。もうこの時間なんで、今日も私6時前に起きてこの時間に帰ってきたのね。正直もうお風呂に入って寝て、明日も朝早いのね。明日はね、今日よりねちょっと寝れる、ちょっと寝れる、ちょっと寝れるんで嬉しいです。でも早い朝、失礼、ちょっとあまりの睡魔にあくびが止まらなくなっちゃってイエーイ。ちょっとね、明日のねリハの、あの今日何しろ3コンやるからさ、明日のさ、明日の確認したいんやけどさ、もうこんな時間やからさ、確認とかマジで言ってられんぐらい時間がないんやけど、ちょっとこの時間で確認するね、ごめんね。この時間をもう時間ないから、この時間すら有効活用して生きていきたいなと思ってるね。ちょっとすいませんけど、ちょっとごめんなさいね。OK。 ちょっと待って、あれボールペン、ちょっと待って。もうね、全然立ち位置が覚えられてなくてね、だいぶやばいです。ちょっと焦ってますけどね、びっくりだよね。どうにか頭に入れたいよね。どうにか頭に入れたいよねって、誰目線で喋るんやろ。
もこれはいいかったやつ。脳みそのね衰弱化やばいよね。今日さ、割と前髪綺麗じゃない？私のこの前髪超めっちゃ綺麗やんな。めっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗。キープ力えぐ。キープ力えぐ。えぐいっすね、さ。キープ力がいいですよ。明日の気温は、明日極寒でしたっけね、確か。どうしましょう。明日の天気予報を調べて、あさってか、極寒は。明日じゃなくて明後日か、こっか。明日はまあまあ割とって感じですね。でも全然家出る時間は、雨 40% やったら降らんよなと思って行きちゃうけど行っちゃうね。でも5度とか6度しかないわ。帰る時間も 40% や。朝家出る時間も 40%、 帰る時間も 40%。 さあ、あなたは傘を持っていく？微妙ね。めっちゃ微妙、めっちゃ微妙。わあ、どうしようか。さあ、果たして持っていくべきなのか、持っていかないべきなのか、どなんしよう。どうなんでしょう。どっちがいいんでしょうか。わかりません。持っていこうかな、とりあえず。とりあえず折りたたみ傘やから持っていくかね。とりあえず持ってって、まあ使わへんかったら使わへんかったでいっかって感じに しとくね。とりあえず一応、あれ、傘を持っていきましょう。荷物増えるの嫌ですよ。だって荷物めちゃくちゃ多いもん。もちろん少しでも少なくした方が肩こらなくて済みますからね。大したの割と荷物多めなんで、なるべく最小限でやっぱり生きてはいきたいかなって思っちゃうところがまあありますよね。どうしてもね、多いのは嫌じゃないですか。持っていくにあたってもちょっとしんどいんでね。特に明日は荷物がちょっと多いので、
大変かもしれません。こんな時間にハイカロリーなものを摂取していかな、211キロカロリーもあるけど、もうさ、なんか糖分ばっかずっと取ってる、すごい糖分ばっか取って、なんかずっと糖分取ってる、なんででしょう。あ、昨日さ、あれ見てくれた？みんな、なんやっけ、最近聞いたよね、見てくれた？ありがとう、嬉しい。全然みんなの反応待たずに見た手で喋んのりけど、ナレーションうまかったよ。だって、嬉しい、してみたいなって思ってたんです。ただすんごい噛みましたけどね。そう、めっちゃオレンジも美味しかったし、なんかすごい楽しかったです。全体的に波動は全然でしたけど、デイ3だったんでやばかった時やったけど、そうナレーションもして、あのロケにも行って、個人的にはもう素晴らしいゆりなちゃんパラダイスだった、あのなんだかいな回だったなって、めちゃくちゃ。でもさ、ゴーカートもさ、昔さ、あん時の私知っとるかな、旭川でガズーでゴーカートやってた時に、あの本当に私マジでパレード状態だったんですよ。本当にパレード状態で、なんかフォトタイムかってよく言われてたぐらいすごいパレードだったんですけど、あのあんだけスピード出せるようになりました。一番最後になっちゃってはしたんですけど、でも昔に比べて全然スピード出してたと思わんね。そう、そうなんです。ですからその時に比べたらだいぶスピード出してた。なんかアクセルとブレーキを結構間違いかけてですね、何回も。あれ、なんかすごい進むなと思った。自分でアクセル踏んでたからやなっていうことが結構ありましたね。メグさんのスピードのぶつかり方すごい。メグさんスピードぶっ飛ばしてぶつかっていくからね、本当に。マジでやばすぎたわ。ぶつかりに行く精神すごすぎて。そう、めっちゃ楽しかった。あれ久しぶりにやったらなんかすごい楽しくて、なんかいけんじゃないとかって自分は結構思ったりもしちゃいましたね。じゃあちょっと早いんですけど、15分経ったんでね、もう私早くお風呂入って寝ないと。でもこの時間ってことはね、本当にダッシュでお風呂入り、ダッシュでお風呂入りたいけど、多分妹が今お風呂入りに行ったから、もうちょっと長いな。いや、お風呂入りに行ったんかな、行ってないかな、行ったら嫌やな、長いねんな。またぜ、でも寝るのは 100% 1時半とかになりそう。ガッピーン、ガッピーン。なるだけでも早く寝ようと思います。なのでランキング読んじゃいます。13位、朝日さん。12位、岡谷さん。10位、ナンスのさん。10位、ヤングさん。9位、サハムサさん。8位、チカイシーさん。7位、リッチーさん。6位、マサトさん。5位、酒盛さん。4位、キッコさん。3位、サングラスの親父さん。ああ、声がおかしい。ああ。2位、ザックさん。本日も本当お疲れ様。明日も頑張って。
ありがとう。そして今日の第一はナラブさんです。イエーイ。今日も皆さん遅い時間だったのに見に来てくれて本当にありがとう。また明日会える日をお待ちしておりますので、また明日のショールームで会いましょう。明日はね、なんかこんなに遅くなる予定はないから、一応ね、予定はね、今日もこんな遅くなる予定はなかったんだけど、遅くなっただけだから分かんないけど、予定はないけど、とりあえず明日は何時から分からないです。とりあえず終わったらやりますね。じゃあそのわけで今日も見ていただき本当にありがとうございました。また明日のショールームでお会いしましょう。バイバイ。